バザイトで仮想環境に Windows を入れてみる。動画の趣旨です。バザイトに仮想環境を用意して Windows を導入します。そして動作確認を行い、実環境や WinBoard と性能を比較してみます。今回使用した仮想環境についてです。QN、KVM、バーティオ。カーネルモジュールの上で仮想化アプリケーションが動いている構造です。CPU の X86 仮想化技術を使用できます。インテル VTX、AMDV。バーティオという仮想マシン用ドライバ群を使用します。こうして書き出すと面倒そうに見えますが、だいたい全部自動でやってくれます。大まかな構成はこのようになっています。付け焼き場の知識なので間違いがあったらすみません。あまり詳しくないのでここで詳細には触れませんが、なんとなく面倒そうに見えますが、先ほども少し触れた通り、インストールして動作させるのはこの見た目よりも簡単でした。では早速インストールしていきます。このコマンドを実行します。実環境はインストールの録画がうまくいかなかったので、Windows 上の VM で動かしている様子です。この項目を選びます。Y で進みます。何やらメッセージが出ていますが完了しました。再起動します。起動時とログイン時に少し待たされます。メニューに仮想マシンマネージャーが追加されています。HDD で重いので少し早送り。GUI が起動します。この環境は一度インストールしたものをアンインストールして再度インストールしたので、すでに仮想マシンが生成済みです。実際の手順は細かいところが少し違う可能性があります。I のボタンを押すと仮想マシンの詳細が見れます。このボタンを押して仮想マシンを作成します。まずインストールメディアを選び、メモリ容量と CPU コア数を設定します。ストレージの容量を設定し、名前と項目の確認で終了です。実際には Windows のインストールがありますが、ここではカットして実際に触ってみます。仮想マシン起動します。すぐ立ち上がりました。エッジを使用してみます。いい動きです。
メモ帳を使ってみます。日本語使います。設定の必要有無は忘れました。すいません。ネットワークの速度を計測します。仮想環境を感じさせません。エクスプローラを操作してみます。全体的にとても軽快に動作している印象です。ちなみにホスト OS は SATA SSD です。シャットダウンします。これは予想外に時間がかかりました。たまたまなのか、または特別な処理が走っているのかもしれません。仮想環境はだいぶ前のものしか触っていませんでしたが、昨今の環境ではとても快適になっていることがよくわかりました。ではパフォーマンス比較をしていきます。以下の4つの環境でパフォーマンスを比較していきます。1、通常の Windows 11。2、QN、KVM、バザイト。3、インボート、バザイト。4、VMware Workstation Pro、Windows。本来はバザイトに VMware を入れたかったのですがうまくいきませんでした。測定環境です。通常の Windows PC に SATA SSD を使用します。仮想マシンは4コア、メモリ 8GB、ディスク 32GB 程度として Windows 11を使用します。まず、ディスクアクセスの性能測定として、各環境のクリスタルディスクマークの結果です。目につくのは QEMU の CK シャレリードが 23GB/s です。VMware も CK シャレ 2000MB/s のような値です。これらは RAM キャッシュを積極的に使用しているため、このような値になるようです。今後実パフォーマンスやキャッシュの性能などを見ていけたらいいなと思っています。インボートのスコア、および全体的にランダムのスコアは、実環境と近いようですがこれもキャッシュの影響はありそうです。次に CPU の測定として 7ZIP のベンチを見ていきます。実 PC 環境でも VM に合わせてヨースレッドで実行しましたが、最大差は PC が 38.892GIPS、VMware が 34.856GIPS と、10% 強程度の差なので、他の要素の影響を考えると、ほとんど変わらないと言ってもいいかもしれません。そしてパスマークを見ていきます。まず CPU からです。PC は16コアの値なので飛び抜けていますが、その他3つは 7ZIP の時と相対的な関係はほぼ同じに見えます。シングルのスコアを見ると、PC も含めてほぼ変わらないようです。トータルスコアで見ると、最大が QM で 12413、最小が VMware で 11970、その差約 4% 程度です。メモリです。こちらも大きくは変わらないようです。内容を見てみるとアベイラブルラムということで容量の差がスコアに出てしまっているので、PC は比較できません。ということで最大が QM で2324、最小が Winboot で2199、その差はおよそ 6% です。ディスクです。クリスタルディスクマークと同じような傾向が出ています。実環境が一番低いという、なんとも怪しい結果となっています。これら2種類の測定でこのような結果ということは、
実使用においてもある程度キャッシュの恩恵があるかもしれません。2D です。テキストやグラフィックスなど、ここはさすがに大きく差がつきました。大きな差がついたのはイメージレンダリング、イメージフィルターズで、実行してみると JPEG の拡大縮小、回転、輝度調整などのようでした。ちなみにニンボードは途中でクラッシュしたようでした。仮想環境はこの辺りが弱みなのは仕方ないのかもしれません。測定結果をグラフにまとめてみました。上段はクリスタルディスクマーク、下段はセブンジップとパスマークです。この結果がどこまで実態を反映しているかということはあるものの、一応実環境よりはそこまで悪くはないようです。まとめです。バザイトに QM ベースの仮想環境を導入しました。実環境やビンボートと性能を比較しました。今後はこのスコアが実態にどのような形で反映されているか調べたいですが難しそうです。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。